なおじいちゃん、ちょっと来てよ。どうしたんじゃ。いいからいいから。おお前、なんせんじゃ。お願いします。あ、そういえばさ、卓球のルールが変わって、ラケットってこう持たなきゃダメなんだよ。そうなんじゃの。これでおじいちゃんは余裕だな。なるほどな。なに、トス斜め、ハイドサーブ、サーブ出すときは正解。なんだそのサーブ。今の時代のサーブは分からんの。お前、孫がどうなってもいいのか。俺に試合勝たせろ。しょうがねえよ。どんなに速いサーブが取れんの。余裕だな。え、何あれ。さあ、それどんなに速いサーブが取れんの。おじいちゃん、おじいちゃん、俺はこんなことがしたかったんじゃない。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。より強くなりたい選手向けの無料メールマガジンも始めたので、ぜひ説明欄からチェックしてみてください。次回の動画もお楽しみに。またねー。